どうもこんばんは、ディーディー猫ちゃんです。これ見てください。またまた今回いただきものです。なんと今日はいただいたのはナタデココです。こんなにいただきましたよ。皆さんよく考えてみてください。少量のナタデココがあったらどうしますか？多分普通にナタデココ食べますよね。もしくはフルーツポンチかなんかに混ぜて食べるとかかな。でもね、これだけ27巻もあったらやりたくないですか？テレビとかで、見たような気がしますけど、イカと一緒かどうか、ご飯のおかずになるかどうかで、今回これだけありますので思い切って焼いてみようと思います。で、お醤油で食べてみます。今夜のおかずはイカ風ナタデココ。楽しみですね。一度はやってみたいですね。絶対美味しいはずです。あの弾力は、イカより、しっかりしているし、甘ったるいシロップを、きちっと洗えばもうそれはもうイカちゃんですね。間違いないです。イカちゃんです。なんか無理があるような気がしますけど、しょうがないのです。お給料日までお金がないのです。しょうがないのです。しょうがないのですね。ね、イカ焼きますよ。で、醤油で食べます。で、早速洗ってきます。でも中は実際どうなんでしょうか。うわすごい、こんなに入ってる。今日はどうやろうな、2個ぐらい使うか。2個もいらないね、1個でいいか。よっしゃ、早速洗ってきます。はい、早速洗ってきましたよ。で、もうご飯準備してます。で、醤油で、これで焼いていきます。まだ熱くないので先に醤油を入れて準備万端ですね。ナタデココご飯、さあどうなるかな。早速焼いてみますか。1個。あら、まだあれかな。9個ぐらい置いてみっかな。DNA のうちにはね、ザルがないんでね、水が切り切れてないね。なんだこれ。なかなか綺麗な感じだな。さあどうなるかな。これがね、イカみたいな味だとね、残りまだ23巻あるからね、23日夕飯には困らないね。なんだこれ、イカと同じ動きするな。
レアのが美味しいのかな。なめくじみたいに溶けてなくなっちゃうってことないよな。さあどうなるか。火が通ったのかな。これ滑るね。だいぶ縮んできましたよ。焼けてるのかどうかが全然、あ、ちょっと焦げ目がついた。お、ひらごや。美味しいんだな。お、しまったね。これコロコロしないである程度あれだね、置いといた方がいいのかもしれないな。よく焼いたら美味しいのかな。うわ食べてみたいな早く。でもまだ生っぽいんだけどな。まだ早いかな。はい、さあこれぐらいでどうでしょうか。食べてみますか。うわー、これもっと白く切らないといけないな。甘い。醤油つけてるのに甘いよ。甘い。これ甘いもん出てきてんのか。甘い。もっとたっぷりつけるか。甘い。美味しくない。全然美味しくない。シロップの甘さが強すぎる。甘い。食感はイカでもない。
なんだこれ。甘いぞこれ。焼いても甘い。こら苦行だな。美味しくない。もっときちっとシロップ切った方がいいのかもしれないね。まずいなこれ。まずくてもしょうがないのだ。今日はこれがおかずなんだよね。おいしくない。おいしくない。よっしゃ、そしたらこれはあと全部焼きますか。やっぱりあれだね、イカだと思って食べるから美味しくないんだよね。焼きナタデココを食べるっていうイメージだと、あ、こんなもんかっていうことはない。イカと思って食べるからイカじゃない、美味しくない。ナタデココの焼きナタデココですよと思って食べると美味しいのかもしれないね。イカだと思って食べるから、結論出ました。イカだと思って食べるから美味しくないんであって、ナタで焼きナタデココだと思って食べれば、あ、そんなもんなのかなと。イカだと思って食べると美味しくない。焼きナタデココだと思って食べれば焼きナタデココなんだなと。甘ったるい醤油の味より甘ったるさが勝っちゃってるっていうか、焼きナタデココだと思って食べれば焼きナタデココで納得だと。イカだと思って食べるからイカじゃないと。結局結論です。まとめます。イカだと思って食べると美味しくないけど、焼きナタデココだと思って食べれば焼きナタデココでそんなもんなのかな。これ結論でした。ではカメラ切り替えます。さあ困りましたね。美味しくないですよ。さっき結論出ましたけどね、イカだと思って食べるから美味しくないって、焼きナタデココだと思って食べればそんなもんなのかなっていう。正直美味しくないよね。美味しくない。さて、ナタデココブーム、さてナタデココブームは、皆さん、何歳ぐらいだったでしょうかね。ビリーはね、ちょうど学生で、当時デニーズでウェイターをやってました。すごかったですよ。当時テレビでバンバン登場しているので、ピーク時は、ウェイティングがかかるずらずらずらってかなりの数のお客さんが並んでましたよ。デニーズのナタデココは確か、透明の器に、ナタデココを入れて、バニラアイスを乗っけて、ミントの葉を添えるというような感じ。確かに美味しかったですよね。スイーツブームは、ティラミスから、始まったのかな、DD の時代は。で、ナタデココ、パンナコッタ、生キャラメル、で、タピオカにつながっていったのかな。多少間にはね、ワッフルとかパンケーキとかってあると思うんだけど、多少細かいことはね。で、今何が流行っているのかな。いや、待てよ。偉い人は何を流行らせているのかなって言ったらいいかな。DD のね、頭ではね、いまだにタピオカブームだけど、都会ではもう違うんでしょうね。早く都会に出てみたいですね。こんなナタデココを食べるような生活。ねえ。さあ、こんなことやっててもね、いつに焼けるかわからないので、
今日はここら辺にしましょうか。食べますよ、全部。今日の夕飯ですから。さてさて、そろそろお休みの時間です。また明日、いい夢見てください。美味しくないですよ。イカだと思って食べれば美味しくないけれども、焼きナタデココだと思って食べればそんなもんなのかな。おやすみなさい。